これ JK が来るのこれ昨日だって女の子とやってたやつ職人黙ってたの見てたから声出すなっつってたんだけど女の子にお願いしてチャンネル登録よろしくお願いしますマジでそれは同意あった同意ですね、はい、やったやめてくれよ捕まるかもわかんないからうちゃん、それ何つの足元のやつ財布です、これ捨てられない性格で女は捨てんのになぁ人気韓国フード今このチャンネル女性がついに1割を切りまして回復しようってことかそうだなJK コビ動画ですなんかさっきから差し歯がちょっと取れそうなもしかしたら撮影っていうちょっとポロリでしたポロリってそういう時に使う方もちゃうねんなんでそんな撮れるのもう変えられないって終わりだよって言うのあんまりしてたらあの女性視聴者がちょっと離れてるからあ、そうか、ごめんごめん入れすぎだよはい、すいませんどうしたどうしたなんか、はぁ、悔しくて普通わかるじゃないですかだってあんたの普通わかんない普通じゃねえ、お前の普通なんてわかるな、お前考えたなんでそんなできない今できないこれほらいやまだ何生で入れようとしてそんなことしない何やってんのこいつ入れるわけないじゃんちょっと部長の口言ってやっぱこういう作業してたら教養の差が出てくるそうですねもうちょっとできるやつできないやつは社会に上に立てるか立てない実際今どうだどっちが上俺が上ですねいや出たどういうちゃん的には社会的にどっちが上こっちですカブスカどこが上と思ってんの肉を切るとことあ、ちょっと、火っつってるのね。容量悪いな、ほんと。こういうのがいるから、若者が会社に来る。そんなとこから開ける?全部じゃない。全部じゃないの?200g だったけど。初めて聞いたよな、200g なんて。ちなみにその一袋何 g? あ、200g です。ちょっと行きたけどな、新大久保とか。見落とす限りエロ女。新大久保?はい。無理だよ、あんたじゃん。俺があなたと出るかなじゃんよかったこんな感じも結婚したいならどっちみたいな話があそうおおお気持ち悪いこれあんたの顔ぐらい気持ち悪い昨日なんかひどかったよ見せられたもんじゃないねあなんかうっすぐこれに行きそうですこれ JK が来るのほっとくだよ何こっからちょっとポークじゃあ頼むわ一番苦手な分野だね乳首舐めたんですよね肝小説の一行目肝モノロール食べよう食べよう昨日誕生日でしたね。じゃあ誕生日会みたいなことそれこう味はさておき見た目はさておきじゃないんやそうそう JK 大熱狂の韓国プレートねはいチャミするねうまく食っちゃった撮影前にってことね。JK に叩かれる。JK なんて悪口しか言わないからね。あいつ鼻くそ食べたとか言われて。それは事実やったそれ。事実だ。鼻くそにハマってた時期が。戦時中の食い物みたいな。戦時中焦がしたハットグ食ってないやろ。なんか具合悪くなって。本物は想像より悪くないんじゃない？うん、店頭には出せないな。生っぽくないですか？生かもしれない。食ったことないかわかんない。どれを食べたかわかんない。なんかでもローソンとか言ってるやつ。同じ？大企業の商品開発の審査は通ってそう。でも JK が好きそうな味をしてますそうなのうまいとか言いそうなんだよ分かるから
デートは。この後に2枚のデートはここするでしょ。デート誰の相手？地元の同級生です。もともと好きやったってこと？急になんかピュアな恋愛。お誰でもいいとか言ってたのに過去の恋愛もこじくり返そうかな。結構最近会ってんのその子？1回ぐらいは会ったんですけど、まあ、自慢したら気に入ってくれてたけど最近有名だよ。俺はどんなんつってんの？汚いって。汚いって。俺は？なんとかサイバーストーカーして中学生の時のマドンナってこと？その時ヤンキーだったんですけど、いじめてたヤンキーと付き合ってたもん。アタックしてみようかなって。いやでも中学からまた開いてたんで、なんかだったら全然。その子が好きやったんや。銀南ボーイズみたいな人生送ってるな。チャンネル登録よろしくお願いします。マジで。